はい、皆さんこんにちは。50歳のミニバイクレース鈴鹿ミニモトへの道ですけども、まだこんな感じです。エンジンはありません。ただいまメンテナンス中です。今日はですね、このリアサスのですねスプリングを交換したいと思います。 HRC グロムカップの規定ですと、このショック本体を交換することは許されてなくて、スプリングを交換することだけ、許されております。あとバンプラバーですね、これを 5mm カットすることは許されております。ということで、今日はこのキックスのスプリングに交換します。スプリングレートは 14.8 キロです。あとですね、このイニシャルアジャスターも同時に購入しましたので、交換していきたいと思います。それでは今回の動画も最後まで視聴よろしくお願いします。まずですね、リアフェンダー、こちら3本のネジで止まってますので取り外します。そうしたらですね、リアサスを外しますので、車体がガシャッと下がってしまいますので、いつものようにはしごで吊り下げをしました。それではリアサスのネジを取って、リアサスをですねバイクから外していきます。上はですね、ここ切り欠きをレギュレーションに合わせて開けました。これでね、ネジが奥に見えますよね。これで楽になります。上下のナットを取ったので、あとはボルトを外せばリアサスが外れます。ということで、今純正リアサスを外すことができました。このスプリングをですね、この青のスプリングとイニシャルアジャスターをつけていくわけなんですけども、この純正のショックをね分解しなければいけないんですが、専用の工具が必要となってきます。これがですね、スプリングコンプレッサーってやつですね。まあ四輪とかでも、車庫帳とかね、交換する人は知ってると思いますけど、これは純正サス用のねスプリングコンプレッサーですね。本当にサイズぴったりに作られております。 SMG で、販売されているのを買いました。セットした感じはこんな感じですね。で、今これスプリングと下のここの座金で、支えてるんですけど、これを締めていくとスプリングが縮んで、上のこの銀色の部品が取れるといった形になるんですね。いや、やってみます。はい、これがね外せましたよ。そうすると、あとはスプリングはだけで支えてる状態なので、このスプリングコンプレッサーを緩めるとスプリングが外れることになります。それではこのスプリングコンプレッサーを緩めていきます。はい、ということでですね、タッタターン取れました。ダンパーとねスプリング外れましたよ。このスプリングコンプレッサーがないとできない作業ですね。いやー、これを交換するだけでこのスプリングコンプレッサーを買う必要があるんですけど、いや大変ですね。今バンプラバーを外したんですけど、これをね 5mm カットすることは許されています。ですので、あらかじめもうカットしちゃいましょう。ここの下から 5mm っていうと、ちょうどこの黒い線の左側あたりですかね。切れました。だったら 5mm カットできてるはずですが、ちょっとエゴエゴですね。しょうがない。つけて戻すと。そうしたら取り出したあるは G クラだっけな、今売ってるのは、スプリングイニシャルアジャスターですね。それではこの専用のね、
G クラフトイニシャルアジャスターを取り付けます。こんな感じなんだね。であとはここの芋ネジを締めていきます。そしたらこのオーリングをこの芋ネジが緩まないよう緩まない脱落防止ですよねのためのオーリングを取り付けると。はい、取り付けができたらこんな感じ。あとはスプリングを乗せていきます。これがミニバイク界で大人気のキックスのスプリングですね。3種類 12.8、13.8、14.8 と、スプリングレートがありますが、今回はデブののしおには 14.8 ということでこれを取り付けるということですね。それでこれを出るのかな。はい、あとはねこのスプリングコンプレッサーでもう一回縮めてやって、ここに上に、トップブレードを入れたら完成ですね。やっていきます。いやー、縮めたり伸ばしたり縮めたり伸ばしたり大変です。今縮めたところでこれをですね挟んでいきますよと。はい、これで今度はまた緩めると。緩めたら完成ですね。うわー、疲れたよ。はい、よっしゃー。純正サスのキックスプリング仕様です。そしてイニシャルアジャスター付きに変更です。よしよし、今は一番スプリングが緩めた状態ですね。バンプラバーを上に上げるとストロークは結構あるんですね。なるほど。ということで純正サスのキックスプリング仕様です。それでは車体に取り付けていきます。ということで今日はこのキックスプリングのね、取り付け動画でした。ミニモト50歳の挑戦の巻、ぜひチャンネル登録お願いします。それでは次の動画で会いましょう。さよなら、さよなら、さよなら。